こんにちは、釣り動画のあきらです。今回は釣り竿と餌を現地調達して穴釣りとかやってみました。これでやるか。これで一本釣りよ。こっちも軽いか。これでやるか。これちょっと重い。パワーゲーム用。これでいいか。これでやろう。餌これ。内臓のクイーラー。この穴でやってみよう。穴釣り。内臓嫌いなのかな。来たぜ。穴釣りハゼ。穴ハゼだけどハゼ。ありがてえ。来た来た。悪い。竿折れかけたけどハゼだ。来た。ショートロッドでもいけるぜ。来た。ランカー来たぜ。ランカーなんか虫ついてる。これうわ、やたらバレる。くそ。こいつでいく。相当なパワーゲームが展開できるし。餌ほとんど取られた。一頭目。来た。よし。やっべ。この竿めっちゃいいわ。いや、どこかかってる。
めっちゃいるな。どこのいるだ。めっちゃいる。唐揚げくん。首が悪くなってきたかな。今日一かな。それちょっとなかなかいい竿だったな。バットパワーがあって。ハゼさん南蛮漬けにしました。まあうまいでしょう。ピリッとね。いただきます。うまっ。漬かり具合といい、辛さ、ピリッと唐辛子の効き方といい、野菜のシャキシャキ感といい、まあハゼさんだね。幼稚園の時になんか連れてってもらった記憶があって、穴ハゼ、マハゼの穴ハゼじゃねえ、マハゼの穴釣り、最初めっちゃ短い棒でやってたからあれなんだけど、もうちょっと長めの棒でやればすごいね、隙間にいっぱいびっしりハゼが見えてた。で近づいたらピピピって逃げたから、もう本当にもうちょっと長い棒でやれば穴の中からもっといっぱい釣れるんだよ。あれなんだ、なんか寝てんのかな、あの中で。多分だと思う。潮位が高い時に穴の中に来る。びっしりだはず。マハゼの穴釣りで南蛮漬け最高。めちゃめちゃ最高に美味しかったです。ごちそうさまでした。ハゼさんやっぱうまい。